応援をしてくださった皆様へ、種尾純子でございます。あれから5日が経ちまして、毎日いろいろ考えること、たくさんありますが、それでも皆様方から寄せていただいた応援の言葉やメッセージ、それから熱い思いや温かい心のこもった言葉いただいて、ますますもりもり元気で、日々を過ごさせていただいております。これから先はまたこの神田町のことも、それから自分の、そうですね、未来のことも考えつつ、また皆様方と一緒にいろんなことに取り組んでいけたらなと思っております。ぜひ街で見かけたら声をかけていただけるととても嬉しいです。またお会いしましょう。